腰は痛くなりそう。どうしたらいいの？体勢。うん、なんだ、でも腰に手を当ててみたらちょっと待って。俺そこをしとってね。うん。首あるじゃん。うん。うん、するとこれでこっちに押して、これでもうここ足置いちゃって、うん、俺これで押してる。うん。うん、あ、ここに。そう、ここで、うん、これでもう。こっちでもこっちでも、うん、で、こう力入れて、もう この体重移動、うんうん、手をそうそうそう、うん、さほど手首とかを使わずに、うん、ちょっと腰痛い時とかは、うん、がもう俺はもう座ってでもいいですか座ってやるけど、ちょっと力入れる人は普通にこうやるとやっぱこう痛めるから、うん、こうしてやると楽になる、うん、置いて支えて、うん、あ、すごい、うん、うまくできれば、うん、俺はそれは超楽。なんか手を置いてる意味がないぐらい。今度はもっと手置く意味はね、あまりない。そう、腰が楽になる。これ別にメインはこっちで、うん、なんとなく持ってるだけだから、うん、あんまり左手は意識しない。腰の負担はすごい減った。ただ体勢が楽っていうだけだから、うん、やってうまく体を使うとそれだと結構圧が入れられるから、うん、慣れてくると。全然腰の負担が、そう、頭からスタートするとこっちのケアまで結構してあげられるんだよね、うん、気になる。分かりやすいかも、うん、そっちスタートだと、うん、まあなんとなく感じゃないけどこの辺だろうなみたいな、うん、たまにあ全然違ったみたいな時、うん、